はい、皆さんこんにちは、アチでございます。三国志3ですね、パート68ですね、やっていきたいと思いますね。今ね、ここは芝居さんが攻めに行ってくれてますので、さあ開発できる、できるなんとかなりそうだね。さあ、あ、ちょっと待って、何開発しようとしてた、私工作だよね、とりあえず。はい、6ヶ月600ね。はい、で軍事訓練だね。訓練悪いな。はい、はいはい、で落葉ね。さあ落葉、1万か。まあいいでしょう、いいですね。さあ工作、このいつもの3人ですね。6ヶ月、はい、で秋になったら米だね。さあちょっと待ってくださいね、お金が急激に足んないとこ。あ、牧羊も少ないね。あ、でもまあまあまだいいか。この41になってるね、税が。あ、お金6000、あ、800、それぐらいいくか。ちょっと見に行ってみよう、効能ね。はい、都市ね。あれ、あ、兵士ゼロね。商業は、あ、1100、あ、結構いってるね。最近あんまりお金くんないけど。じゃあここでは、あ、訓練にしてますよね。ここガッバッといきますよ、ガバッと上げますんで。ああ、もう全然、兵混ぜよう。軍事ね、徴兵ね。さあこの2人で全然いけるでしょ。119ね、いい感じです。さあもう皆さん混ぜちゃいましょう。よいしょ。ね。で、7万人行きましたね。ああ、もうちょっとだ。7000。皆さん7000でどう？先8000ぐらい。あ、ちょうどいいよね。7万で10人に分けるんだから7000だね。はい。もう毎月ね。あら ?1、2、3、4、5、6、7、8人で訓練してんのか。ダメじゃない。9000人。まだまだいるね。1万人だね。1万人。あ、増えてきたね。ああ、民中、そら下がるわ。そら下がるわね。あとは、開発できたかな？商業ね。ああ、1人しかいない。いや、万長さんは人でも探しておきましょうか。うん？いや。ああ、外交じゃない。褒美あげる人いないよね。軍事じゃなくて、春だから出てこないかな。翌月にね、北平から密偵が戻ってきました。戻ってきたのに全然見れてないんだよね。全然見れてないんだよね、これね。あ、一覧は見れるのか。はい、あれ、偉いさんいないんだけど。お、なんで今戦争中でしょ。ねえ、あれ、あ、大将見れないのか、戦争中だと。よくわかんないけどね。さあじゃあ北海ね。3000結構できましたね。褒美、新栄さん、あ、新栄さんもうちょっとだね。はい、お、95か、まだまだだね。もう少しかかりそうね。さあ
軍事するあれでもないんだよね。兵いないもんね。新鋭さん移動させるか。どっちがいいかな。文官2人になんだね。うん、新鋭さん送ろう。移動ね。北海はもうちょっとあれで やっていきましょう。お金いいです、米もいいです。はい、防衛戦でやっていきましょう。そうだね、政治は低いもんね。そうだわ、それでいきましょう。でもあれか、もう一人文官にしてもいいんだけどね。でもそれは人事でやらないといけないから、曹操さんがしないといけないんだよね。はい、もう2ヶ月いきましょう。はい、長男ね。主産さんね、こんな顔してんのね、主産さんね。まず褒美はいらないよね、ここね。開発できる、いや開発する、鎮急さんだね。まず施しだね。私で1万、民らもさぞかしね。いい感じで上がってきましたね。で、軍事の訓練、主産さんの方が足んないのか。じゃあ準備でもしますか。やるんだったら4ヶ月以上なんだよね、ボーナスがつくのがね。いや1ヶ月でいいでしょう。で今度あそっか、鎮急さんだったらあれ出るのかな、できるよね、結果出るよね。71あるんで、70以上でしたっけ。はい、翌月にね、もう動けません。相性ね。もう攻めようとしてるとこだね、ここね。褒美大丈夫で、開発だね。工作、もうやってるわ。そうだ、軍事訓練はいいんだよね。さあ、準備ね、やっぱ100にしましょうね。はい、もうこれ来月かな、行くとすれば。で、開発の工作ね、2人いるんですよね。6ヶ月、2人で6ヶ月はつらいな。部署、うちの文官さんは何してんだこれ。あと1ヶ月か、なんかずってんだね。となると、開発は工作は1ヶ月だけにしときましょう。はい、1だったらダメね。1とか2はね、開発っていうのに1だけかけるっていうやり方が一番効率よかったんですよね、確かね。今回はもう100っていう上限があるんで、なるべく100の方がいいんでしょうね。あとは、巨著さんか、一応するか。はい、トローにね。しまった、純肉さんに変えるの忘れてる。そうだ、いい加減長江さんとこも、長江さんもね、長江さんもできないか。いや、長江さんのね、兵がね、もったいないな。誰、昴生さん、龍太さん、何いる。少ないね、ちょっとね。いいか、いいですわ。ちょっとね、したかったんだけど、お金が2000、
どうだろうね。ここが悪いので、ちょっと待ってね。となると、編成した方がいいのかな。ビフォーさんで。みんな混ぜ切った方がいいんだよね。ビフォーさん悪いから。で、これで訓練でもやった方がいいのかな。訓練ね。あ、100だ。あ、そっか、100でいいのか。準備か。はい。準備だから1ヶ月でいいですわ。さあ平原ですね。さあ平原分官が2人になったんで、工作させましょうか。あー、新鋭さん、そうか、褒美。うわ悪いな。もう新鋭さんも100やっておこう。で開発だね。これダメだよね、48じゃね。ダメなので創作だけさせておきましょうか。あらら、エンタンさんね、1ヶ月だけ。はい。軍事訓練。竜壁さんまだだね。竜壁さん移動させる。北海に連れていくか。北海で分官させてもいいんだけどね。そうだね。もうちょっと考えようか。で、行、あ、誰これ、読み方わかんないんだけど。あ、そうだ、ここ長宝さんもいるから、あれだね、リフさんって読むのかな。あー、リフさん20、まだ22、23、多いね。あー、政治75、こらいただき、こらいただきだね。登用しますよ。はいはい、誰かいい人いないかい。長円さん直接ね。あ、ちょっと待って、さっき開発の予約しとかないと。あ、その前に褒美がどうかな。あ、長保さん99か。まあいいでしょう。開発のね、予約工作で。あ、ここいいんだね、本当に。6ヶ月600ね。はい。で、開発ね。どこやるべきか。商業かな。いや、土地やっておこうね。はいはい。で、人事同様ね。はい、説得。あ、ゾウハさんか。あ、拡張さんいるわ。拡張さんだったら問題ないんじゃない。はい。うそー、訓練しときゃよかったしまったぞ。いや、褒美じゃなくて、リフさん入ってくんないか。ゾウハさんでどう。ダメか。ダメなんだね。なあ、長宝さんでどう。親父より魅力あるんですね。うわぁ、全然ダメなんだわ。こういう時軍師がいたらいいんでしょうかね。まあ、とりあえず、皆さんで。ちょい、ダメだろうね。ちょっと待って。あ、東洋じゃない。もう一度。
魅力52だからそんなに軽薄な人じゃないんだよね。もう文官になるためのような人なんだよね。さあ長英さん頑張って。説得ね。はい、あらもういいわ、ここまでやったら諦めつきますわ。はい、円ね。おー、5000も入ってきましたね、ここ。ここは送り出せますね、あれを、輸送ね。しかも人も集めれるので、富国強兵しましょうか。軍事、徴兵ね。どうする。この2人で集めたらだいぶ集めれるでしょう。105、うん、よいしょ、混ぜちゃいましょうね。で、どうしよう。こうなる。1万700、これ訓練中だもんね。はいはい、おお金だいぶ減るね。やっぱ1万取るとだいぶ減るね。よいしょ、結構下がったね。結構下がっちゃったね。加工もさんにも振ってもよかったけど、あ、準備ができたもんね。ちょっとまずかったかな。残りの回、できない。あと加工もさん何すんの。はい、1ヶ月ね。はい、はいはいはい、長安ね。さあ褒美屋なんでしょう。であと開発だね。ここは工作。そっか、ここは文官でお任せじゃないんですね。で軍事訓練、倉庫さんだけか。賀来さんもね。あと準備かな。準備悪いね。学進さんどうしよう。文化なんだねこれね。準備ね。1ヶ月でいっか。で徴兵できんだよね、学進さんでね。徴兵しときましょう。あれ、しまったいや、学進さんに振っとこう。誰がどこまでっていうのを覚えてなかった。しまった。いいんだわ、式100超えてるとこないから。次混ぜましょうか。でこれでおしまいですね。さあ高尊さん来ますかね。ただ時間がちょっと良くなりましたのでここで終わっときましょうかね。兵糧は増えてないですね。よかったよかった。はい、じゃあね、三国志3ですね、パート68、この辺で終わっておきます。どうもありがとうございました。